広い行きましょう。つまみ、あ、いいね、美味しそう。何作るんだろう。はい、つまみナイス。バックナンバー、ヒロイン聞いてください。君の毎日に僕は似合わないかな。白い空から雪が落ちた。別に外吐き出したため息が少し残って寂しそうに消えた。君の街にも降っているから、ああ今隣で雪が嫌いと笑うのは君が。寒いねって嬉しそうなのも転びそうになって掴んだ手のその先でありがとうって悲しそうなのもそれも君がいい。ありがとうナイスごちょらんちゃん。気づけばあたりはほとんどが白く染まって散らかってたこと忘れてしまいそう。意外と積もったねとメールを送ろうとして打ちかけのままポケットに入れた。好まれるよな優しい僕に変われないから。雪が綺麗と笑うのは君がいい。出しかけた答えも願いたくて渡し方もどこに捨てればいいかもわからずに君から見えてる景色にただ怯えてる。小説音楽だってそのヒロインに重ねてしまうのは君だよ。行ってみたい遠い場所で見たい夜空も隣に描くのはいつでも見慣れたはずの街がこう馬鹿だな僕は。君の街に白い雪が降った時君は誰に会いた子なのだろう。雪が綺麗だねって誰に言いたくなるだろう。僕はやっぱり僕は雪が綺麗転びそうになって掴んだ手のその先でありがとうって悲しそうなのも全部君がいい。やかみさん聞いたよ。はい、みなさんきなこめありがとう。ヒロインお届けします。あ、ジャミラちゃん遅いじゃん。ジャミラちゃんおかえりおかえり。めずめちゃん来た。素敵ですって。ありがとう、ごちょらんちゃん。ナイスハートがあって、ありがとう、ごちょらんちゃん。大丈夫、ナイスズカンボー。お疲れ。